回は、日本人は、職業、役職、人種に、隔てが、海外に比べて少ない。という和むお話がありましたので、ご紹介します。今日、アメリカ人留学生を、桜水産のランチタイムに連れて行ったら、メニューより客層に仰天してた。言葉は悪いが、汚れた作業服を着た土木作業員、ブルーカラーと、ビシッとスーツを着たリーマン、ホワイトカラーが肩を並べて、飯を食ってるのが信じられないらしい。日本人の寛容さとパワーを見たってひどく感心してたよ。まあ、日本人だって、作業員が作業服のままおしゃれカフェには行かないし、ある程度は住み分けてるんだけど、定食屋だと、ブルーもホワイトも関係ないからね。日本企業に勤めて、事務所で昼飯食ってたら、お偉いさんたちから一緒に食べようと会議室に誘われ、それ以来、家族揃って日本びいきになったイギリス娘の話を思い出した。日本の工場の食堂を見て驚くらしいね。工場長から一般の工員まで同じところで食べてるんで、俺もその話なんかで読んだ。チーフと従業員が同じ食堂でランチを取るのに最初はびっくりしたと。城山三郎の本だったっけ？イギリスは貴族層と労働者階級では体格から違うらしいし、そもそも交流の流動もない。何年か前にコンビニの弁当を作ってる工場に研修に行ったんだけど、400人ぐらいのパートアルバイトの 70% 以上がブラジルやチリの日系人だった。日系人とは言っても、ほとんどが3世で日本語も話せないし、見た目も南米系外国人で食堂兼休憩室で飛び交ってる言葉は、ポルトガル語が中心で単語レベルで日本語が混じる感じだった。研修中に日系2世のブラジル人で働いている日系人の世話役みたいになってるおじさんと仲良くなったんだけど、日本で日系人を受け入れてくれる会社や工場は、社長や工場長のような立場の日本人がポルトガル語を覚えて、日本語が話せない日系人と話そうとしてくれるから嬉しいと言ってた。食事休憩の時も社長さん、こっちって感じで、社長を呼んで家で作ってきたブラジル料理を一緒に食べてる。日系人のおばさんや工場長がポルトガル語の辞書を片手に20歳ぐらいの日系人からポルトガル語を習ってたりしてほのぼのとした一体感があった。ちなみに友達になった日系2世のおじさんはこち亀に出てくる。大原部長そっくりで昭和の日本人って感じなんだけど、ホームパーティーに誘われて行った時に会わせてくれた3人の娘さんは、ハリウッド映画に出てても不思議じゃないぐらいの南米系美人だった。俺が驚いているのに気がついたのか、日系2世のおじさんが俺の背中を叩いて、日系人はブラジルでモテるんだぞ、と豪快に笑ってた。ナイスなのみ。以前うちの会社にも日系ブラジル人が人材派遣会社経由で働いてた。その時は一時的にポルトガル語の表示も工場にあったな。あまり雪が降る地方じゃないから、確かに雪積もらないけど、ある日15センチメートルくらい積もった。ブラジル人大はしゃぎだった。工場のお偉いさん、日本人が記念にと、雪の中で写真撮ってあげてたのを思い出したよ。日系の皆さん、家族に写真を送る。って、とっても喜んでた。雪の降らない国の人は、やっぱ大人になってもはしゃいじゃうんだな。今回は、日本人は、職業、役職、人種に、隔てが、海外に比べて少ない。という和むお話がありましたので、ご紹介します。今日、アメリカ人留学生を、桜水産のランチタイムに連れて行ったら、メニューより客層に仰天してた。言葉は悪いが、汚れた作業服を着た土木作業員、ブルーカラーと、ビシッとスーツを着たリーマン、ホワイトカラーが肩を並べて、飯をくれるから嬉しいと言ってた。食事休憩の時も社長さん、こっちって感じで、社長を呼んで家で作ってきたブラジル料理を一緒に食べてる。日系人のおばさんや工場長がポルトガル語の辞書を片手に20歳ぐらいの日系人からポルトガル語を習ってたりしてほのぼのとした一体感があった。ちなみに友達になった日系2世のおじさんはこち亀に出てくる。大原部長そっくりで昭和の日本人って感じなんだけど、ホームパーティーや
日系人とは言っても、ほとんどが3世で日本語も話せないし、見た目も南米系外国人で食堂兼休憩室で飛び交ってる言葉は、ポルトガル語が中心で単語レベルで日本語が混じる感じだった。研修中に日系2世のブラジル人で働いている日系人の世話役みたいになってるおじさんと仲良くなったんだけど、日本で日系人を受け入れてくれる会社や工場は、社長や工場長のような立場の日本人がポルトガル語を覚えて、日本語が話せない日系人と話そうとして工場長から一般の行員まで同じところで食べてるんで、俺もその話なんかで読んだ。チーフと従業員が同じ食堂でランチを取るのに最初はびっくりしたと。城山三郎の本だったっけ？イギリスは貴族層と労働者階級では体格から違うらしいし、そもそも交流も流動もない。何年か前にコンビニの弁当を作ってる工場に研修に行ったんだけど、400人ぐらいのパートアルバイトの 70% 以上がブラジルやチリの日系人だった。食ってるのが信じられないらしい。日本人の寛容さとパワーを見たってひどく感心してたよ。まあ、日本人だって作業員が作業服のままおしゃれカフェには行かないし、ある程度は住み分けてるんだけど、定食屋だとブルーもホワイトも関係ないからね。日本企業に勤めて事務所で昼飯食ってたら、お偉いさんたちから一緒に食べようと会議室に誘われ、それ以来家族揃って日本びいきになったイギリス娘の話を思い出した。日本の工場の食堂を見て驚くらしいね。